恋を消してしまうにはまだ人生長いでしょう。やり残してることをやり直してみたいから、車内のなくしてきた空を探してる。分かってくれますように、犠牲になったような悲しい顔はやめてよ。罪の最後は涙じゃないよ。ずっと苦しく背負ってくんだ。行き違えない感情迷路に誰を待ってるの。白いノートに綴ったようにもっと素直に吐き出したいよ。何から逃れたいんだ。現実って熱くなるために生きてるんだって叫びたくなるよ。誘われて僕は行くよ、まだ見ぬ世界へ。迷子のまま旅していたネズミ色の空の下、日替わりの地図、いくつもの夢が滲んでいた。太陽も月も何も完全にこっち向いていないが、やるしかないんだ。一過性のようにそうつぶやいた。状況は悪いが、ただ逃げ出すんじゃ根性ないな。展望はないが、度胸でクリアするしかないや。衝動は抑えたまんま、ターゲットとの感覚探れ。必要なもんは勝つプライドを味わうのは勝利のピュースケート、それとも敗北の不純物か。そう、全ては二つに一つ、操りたい運命の糸。絶好のゴールデンタイム、この手で掴め、渾身のポーカーフェイス、決めて仕掛けるよ。イリュージョンの世界へ引きずり込んで、再現ないプレッシャーゲーム、スルリと抜けて、栄光のボーダーライン飛び越えるために、ハメにどれくらいの代償がいる。手放したくないのはどれ。旅の途中立ち止まりそうな時、向かいため息こぼす僕らは
やっと見つけた新しい朝は、月日が邪魔をする、向かう先は次じゃなくて次ばかり追いかけた。鳴りやまない寄せない思い出たちは、許してくれそうにもない、そろそろかな、手探り疲れた頬を加藤がこぼれ落ちる。初夏の風が包む二人寄り添う。